はい、GTP 検討上です。会話や逆立ち、ダンスなんかもできちゃう中国の第2世代ロボット犬22万2500円で売ってるみたいです。はい、こんにちは、こんばんは。カーゴンです。僕の経歴こちらです。はい、このチャンネルではマーケティングや IT 技術を活用して自分のビジネスを進める方法を学べるチャンネルです。あなたのビジネスを加速するために有益な情報をお届けします。ということで、今回はですね、GTP を搭載した犬が登場しているということで、会話とか逆立ちとかね、ダンスなんかできちゃうっていうね、そういうのをちょっとご紹介しようかなというふうに思います。はい、今回の内容です。はい、はじめにっていうのと、中国のロボット犬 GO2 とは、GO2 と GPT 各モデルの違いと価格まとめみたいな感じでやっていこうと思います。はい、はじめにです。ですね、川越の方ですね、チャット GPT 関連の動画を100以上作っております。もしよかったらそちらもご覧ください。で、あと、プロンプトテクニックってして、プロンプトエンジニアリングの、こういったような動画もいろいろ作っております。ご参考にしてください。で、AI 関連に関しては結構いろいろ出してますんで、よかったらそちらの方もご覧ください。はい。で、川越の方ですね、プロンプトエンジニアリングの勉強会なんかもやっております。ご興味ある方、LINE の登録してもらえば無料の勉強会の案内をお送りさせていただいております。はい。登録していただいた際に、勉強会に興味ありってご連絡ください。で、勉強会のご案内をお送りさせていただいております。はい。ではですね、中国のロボット犬 GO2 とはっていうことなんですけど、中国のね、ロボット犬で GO2 っていうのがあるみたいなんですけど、僕もですね、ロボット犬といえば、やっぱりボストンダイナミクスの、犬型ロボット、スポットっていうね、800万円ぐらいするんですけど、それをちょっと想像するんですけどね、蹴ってもなんか転ばないっていうやつですね。で、今回の内容っていうのは、ユニツリーロボテックスっていう会社さんがですね、中国のロボットベンチャー企業としてあるみたいでして、そこが出してるやつらしいんですね。で、ここの会社さんなんですけど、2020年の5月に犬型の4足歩行ロボット A1 っていうのをもう発売してまして、で、その2年後ですね、4月に、ユニツリーの GO1 っていうのを発表します。で、今年に入ってですね、ユニツリー GO2 っていうものが出てきたっていうことで、僕もちょっと取り上げてお話の方をさせていただいております。実際にですね、この標準的な、4D 聴覚 LIDAR っていうね、なんかそういうセンサー積んでるみたいで、こんな感じでもういろんなところをちょっと見たりとかして、分析して、で、前に進むみたいですね。で、デザイン自体は前回の内容からマイナーチェンジみたいな感じでやってるみたいで、で、バランス感覚とか、階段の上り下りの能力とかがすごいね、長けてるっていうことみたいですね。で、あとですね、こう逆立ちしたりとか、前方宙返りしたり、速度が、スピードが速くなったりとかっていうね、いろんなことがこう盛り込まれてる AI の、ロボットなんですけど、僕が注目すべき内容っていうのが次なんですね。大型モデル、言語モデルである GPT を搭載してるっていうことで、実は会話ができるっていうね。これがすごくないですかね。本当に会話ができてコミュニケーション取れるロボットの、本当に、ロボットです。はい。っていう感じなんですけど。で、あとですね、GO2 っていうのと GTP についてで、ちょっとお話ししようかなというふうに思います。で、こちらの方なんですけど、GPT を搭載してるということで、どういうふうにして搭載してるのかっていうと、実は中に Python コードを勝手にこう書いて、で、それを実行するような内容を、中に組み込まれてるみたいで。で、その内容を盛り込まれてるっていうのと、あと言語の理解っていうのも向上してる部分とか、対話の可能性を広げてる感じのものになってるっていうことで、コミュニケーションが取れる、ほんまのロボットなんですよね。なんかこうなってくるとね、すごいね、なんか未来感満載でね、なんかちょっとかなり夢がある感じにはなってきてるんですけど、僕が小さい頃に見たね、アニメで見てる、テレビのブラウン管の中で見ているものが、もう今まさにここにいる感じっていう感じのイメージですかね。はい。ってな感じでですね、あと各モデルの違いとかね、価格なんかもちょっとご紹介しようかなと思います。で、GO2 のスペックなんですけど、全部で3種類で出るみたいでして、Air、Pro、これなんて言うんでしょうね、Edu っていうんですかね。っていう形の3種類のモデルが一応、発表されてて、
で、大きさとか重さとか電力に関しては、そんなにね、何も違いはないみたいなんですね。で、何が違うのかっていうと、エアーとプロ、デュオに関しては、スピードが若干ちょっとね、違うらしいですね。速い。もう上位機種の方が走るのが速いっていうね。何のメリットがあるのかちょっとよくわからないですけど、とにかく走るのが速い。で、そして、飛び上がるジャンプの角度が高い。エアーとプロとA2と比べると、飛び上がる角度が高い。はい。まあ他にもね、ちょっとね、まあバッテリーの容量とか、いろんな細かいところを言うとね、いろいろいっぱいあるらしいんですけど、まあ価格的なところっていうのも、エアーで160ドル。で、プロでごめんなさい、160ドルじゃねえや、1600ドルですね。で、プロで2800ドル。で、エデュってやつで要相談みたいな感じなんです。日本円にすると、22万2479円。今日がですね、7月の28日現在です。はい。の価格になります。で、一応、そのプロの方がですね、38万9338円ということで、これも7月の28日現在での、価格になります。はい。で、あとね、なんか送料もかかるみたいでね、送料は1000ドルぐらいかかるらしいんで、ちょっと意味がわからないですけど、まあなんかそんな感じの内容をやると、なんと、このワンちゃんを、お迎えすることができます。はい。まあ、正味これ安いか高いか言うたらね、もう今、もうちょっと血統書ついてる犬バリ高いですからね。本当に。まあその犬を手に入れるか、こいつを手に入れるか、まあ、正直これうんこしないんで、まあいいのかなとは思うんですけど。まあ、その辺はちょっとまあ皆さんね、いろいろ、考えていただいてやっていただければいいのかなっていうふうに思います。はい。いかがでしたでしょうか。まあ、まとめって言ってもまとめることなんか何一つないんですけど、まあ一番にこう会話ができるっていうところはすごいなっていうところと、やっぱり、まあ音声データは基本的にして、中でその GPT がなんか動いて何かこうプログラミングした上で何か行動するっていうところがめっちゃすげえなっていうのはちょっと思いました。まあ言語理解っていうのもね、やっぱりね、すごい優れてるのかなと思うんですけど、まあ何か自分がやろうと思ってることを Python コード、まあいわゆるまあコードインタープリンターみたいな感じのやつの内容が中で走るみたいなんですよね。だからいろんなことができるのかなっていう可能性がすごい広がってるなっていうのはちょっと感じました。まあ基本でもね、ボソンダイナミクスのパクリじゃないのみたいな感じのところはあるんですけど、まあ、それはそれでね、あれなんですけど、形も似てんじゃないみたいな。まあ、それはそれで思って。まあ、とにかくですね、誰か買ってください。で、誰か買ってコメントください。で、誰か買ってコメント、まあ、誰かこれをね、ぜひお迎えしてほしい。港南とか行くんじゃなくて、もう本当にね、中国から輸入してお迎えしてください。はい。ってな感じで、はい。こんな感じの動画、皆さんにお役に立つような動画を365日毎日投稿しております。よかったらまた見てください。よろしくお願いします。